俺たちは裸がユニフォーム、たまには蜂にも追われるけれど、ファイトファイトファイト一つが大惨さ。しかし強いぜ負けないぜ、俺たちはアパッチ野球軍。俺たちは強いが売り物さ、たまには大負けカットもするが、根性一つが大惨さ。しかしなんだぜ泣かないぜ、俺たちはアパッチ野球軍。みんな集まれ集まらねえと葉っぱかけるぜ。この俺様はアパッチチームのキャプテンよ。長所指導は足りねえが度胸だけは十二分。半端育ちの葉っぱ虫